オルとトロス、ちゃんと世話をしてあげないとな。任せるわ。私は近づけないから。あ。じゃの。ワンコらにとってベルベットは飼い主の仇。放っておくのがせめてもの思いやりじゃろうって。大丈夫だよ。僕が面倒を見るから。それは危険でごよ。あいつらかなり凶暴でふから。さっき仲良くしようと話しかけたらいきなり噛みつかれたんでふ。どうせ僕の子分にしてあげるでふ。とかイラっとくる言い方をしたんじゃろ。自業自得じゃ。読まれてるでふ。しかしライフセットはクーマ探しをしなきゃならん。面倒を見続けるわけにはいかんだろう。そうか。どうしたらいいかな。モアナとメディサに頼んだらどうだ。モアナは昔犬を飼っていたと言っていたし、万一犬たちが暴れてもメディサがついていれば安心だろう。二人にお願いするのが良さそうだね。僕頼んでおくよ。よろしくね。クーマを殺すわけにはいかないし、何よりあの子たちはニコの形見だから。ベルベット、ライフィセットは犬も飼ってみたいんでふか。なら清涼に行くといいでふよ。清涼に？なんで？お上の犬がワンサカいるだわん。そうなんだ。